ネギ前で、はい、というわけで今回は5月のお気に入り日用品系バージョンをご紹介させていただこうと思います。で、5月のお気に入り漫画バージョンは先日アップさせていただいているので、よければ概要欄から飛んでご視聴お願いします。はい、というわけで5月は結構お気に入り多いかなって思います。はい、まず1つ目、これ先月お気に入りで多分ね紹介してないと思うんで紹介させていただきます。ロフトでの購入品の動画でご紹介したこの Bluetooth のワイヤレスイヤホンです。これはこんな感じで、あの耳だけじゃなくてここがちゃんとコードがついてて、こうなるので片方ずつなくすっていうような心配はなく、後ろに首にかけてこう聞けるタイプのイヤホンです。初めて Bluetooth のイヤホン使うから安いのから挑戦しようと思って3000円ちょっとぐらいのものを買ったんですけど、これすごい使いやすくて、音もめちゃめちゃいいってわけじゃないけど全然悪くなくて、普通に今まで使ってたこの iPhone に付属でついてくるイヤホンと全く音質とか変わらないなって思います。普通に音楽も聴けるし、あと通話も出れるし、音量もこのボタンだけで操作できてすごい良かったです。ただなんか難点あるって言われたら、充電がめんどくさい。今までこの携帯につないでこのイヤホンさせてっていう、この携帯の充電が持つ限り永遠と音楽は聴ける状態だったんですけど、これはすぐ充電が満タンになる分消費が結構早いので、これは3000円とかで結構安めだったんですけど意外と使えたので良かったです。ちなみに私の持ってるこの Bluetooth のイヤホンの充電の仕方は、ここにチラッと蓋を剥がせて、でこれを挿して、でこのまま iPhone の充電器と一緒で USB の変換プラグのところにつなげて充電できます。だから持ち運びのモバイルバッテリーにもこれつなぐと充電できるし、あとはパソコンとかでも USB つなぐところがあれば充電できちゃいます。はい、そして2つ目、こちらです。博多豚骨ラーメンズの DVD 第2巻、もう最高。中に入ってるものは1巻と同様で、この DVD の円盤と、であとこの書き下ろし小説と、でこの裏ジョブ .com っていう、これ DVD に収録されてるのが5話から8話なので、その5話から8話の見どころが書かれた冊子かなが入ってます。すごい、もうよろしい。これの今回のオーディオコメンタリーは小林雄介さんと小野賢章さん、斎藤役の人と榎田役の声優さんがオーディオコメンタリーに出られてます。1巻は小野大輔さんと梶裕貴さんだったんですけど、2巻はそんな感じです。めちゃめちゃいいですよ。もうアニメ終わってからもう毎日もうりんちゃんのことばっかり考えてます。ちょっと気持ち悪いって惹かれるかもしれへんけど、めっちゃ可愛い、もうほんまに。で、2巻はこんな感じで榎田が表に出てます。はい、そして続いてのお気に入りが、まあ、りんちゃんつながりっちゃつながりなんですけど、はい、こちら梶裕貴さんのいつかすべてが君の力になるっていう書籍です。これは先月発売されて、発売してすぐにも買いに行ったし、あとはお渡し会の先着順のやつもなんか奇跡的にチケット取れて、直接ご本人からお渡しいただきました。で、その直接渡していただいたものはとにかくもう宝にしようと思って家にきっちり保管してあります。で、こっちは発売してすぐに買いに行った方で、これはちょっと大事な日っていうか出かける時とかもカバンに入れて持ち歩くようにしてます。何回も読んでるのに未だに涙を流してます。で、それでさっきのりんちゃんつながりっていうのは、そのりんちゃんの声を担当されてるのがカジさんっていう感じです。まあ、りんちゃん好きやからカジさんが好きになったとかじゃなくて、前々から好きなのでそこはちょっと誤解されたくないなって思うので言わせていただくんですけど、一人一人にすごい丁寧にこう本を渡されてたし、あとはこうお渡し会が始まる前にこうぴょこっと出て、今日はよろしくお願いしますって挨拶してくださったり、人気が出る方って人がいいなって思いました。さらに大好きになった作品です。はい、そして次、はい、こちらです。マジョリカマジョルカのまつげ美容液です。このまつげがめっちゃ伸びるものって色素沈着とかがすごくて、この目の周りが黒くなりやすいものとかが多い印象だったので、色素沈着はしてほしくないと思って、だから普通のちょっと人気なこのマジョマジョのものを買ってみました。で、買ってみてそんなにこれも効果がめっちゃあるっていうわけでもなくて、まあ、キャンメイクと変わらんかなっていう感じで毎日つけてたんですけど、ちょっとめんどくさくなって1週間ぐらい放置した時に、やっぱこれ効果あったなって思ったことがあって、それがこう化粧する時に鏡とかを見てまつげをこう下から上に
何もつけてないマスカラもつけてない状態でこう触ってみると、やっぱりこれをつけてた時期の方がコシがあるっていうかしっかりしてたなって思います。だから1週間つけてなかった時とかはまつげがなんとなく弱々しくて、そう思うとこれ結構効果あったのかなって思いました。なので今月のお気に入りとしてご紹介させていただきます。私も本当に下まつげが全然なくて、これでちょっと出てくるかなって思ったけど、まあその考えは甘かったです。だから劇的な変化はないけど、やっぱりつけてない時と比べるとしっかりしたまつげの生え方になるかなって思います。喉痛い。続いて健康系のものいきます。はい、こちら急速美麗、急速美人、急速時間とかなんかいろいろ種類はあるけど、そこら辺は特にこだわりはなく、この足に貼る湿布タイプのものがお気に入りとしてご紹介させていただきます。これはこんな感じでふくらはぎとか足の裏に貼ったりして、グレープフルーツとかそんなハーブの成分が入った湿布です。でこれで足をスッキリさせるっていうもので、5月は友達が遊びに来たりとか仕事で東京に来たりで遊ぼうって声をかけてくれたんですよ。だからその友達が仕事終わってから時間が合えば遊びに行ったりして、5月はめちゃめちゃ歩いたんですよ。今年一番歩いててめっちゃむくんだんですよ、足が。でその時にこれがすごい助けてくれたので、今月ありがとうっていう感じでご紹介です。立ち仕事してる方とか、スポーツの後とか、お風呂上がりの寝る前とか、運動の後のむくんだ足にっていう感じでいつでも使えるのですごくおすすめです。はい、続いてこちら龍角散の喉すっきり飴。これはハーブ&マイルドミルクの味です。普通の青いタイプが一番有名なものだと思うんですけど、この前薬局の購入品で紹介させていただいたこの商品、ブルーのタイプ私食べれんことないからブルーでも大丈夫なんですけど、それ結構苦手な方多いと思うんですよ。わぁ、これもう本当におすすめしたい。めちゃめちゃ食べやすくて、やっぱりスーってする感じはめっちゃあるんですけど、龍角散そのものの味とかが結構隠れてて、これだったら食べれるっていう人多いんじゃないかなって思います。すごい食べやすいのに、でもしっかり喉もケアしてくれるから、とにかくおすすめ。中身はなんとなくね、ちょっと可愛い見た目はしてないんですけど、こんな感じの飴になってます。喉がね最近ちょっとよろしくなくて、これに助けてもらってます最近は。はい、続いてが読み方ちょっと合ってるかわからんけど、鼻孔拡張テープっていうものです。この鼻に貼るテープ、特に冬とかはこれポーチにもずっと入れてて、マスクの下にこうテープを貼ってこの鼻のここを拡張してました。これは鼻づまりとかに効くもので、この鼻づまった時にこうやると結構鼻づまり解消されたりするじゃないですか。この骨の部分をこのテープがこう貼って支えてくれて鼻づまりを解消していくっていうものなんですけど、最近とか特にまた PM2.5 と黄砂とかあと花粉とかいろいろやってめっちゃ鼻づまりするじゃないですか。であとはアレルギーとかそういうのもいろいろあって、夜鼻づまりで寝れないってことがすごい続いてたんですよ。おかげでクマめっちゃ悪化した。それぐらいもう鼻づまりのせいで寝れなかったです。でいろんなテープとか試してるんですけど、一番このどこの何色、アイリスオーヤマ株式会社、これが値段的にも枚数的にも買いやすかったかなって思います。こんな感じで絆創膏っぽいものになってるので、絆創膏と一緒に入れてると間違えます。私よく間違えました。でこれを寝るときに鼻に貼ってます。貼って過ごすのと貼らないのだったらやっぱり貼ってた方が鼻づまりはちょっとはマシになるので、鼻づまりに悩んでる方こういうのもあるよってことでおすすめです。はい、それでは5月のお気に入り、長くなってしまったんですけど最後のお気に入りがこちらです。これゾフで購入したサングラス、これがねレンズとか変えずにそのままで買ったので5000円でした。似合ってないっていうコメントは受け付けておりません。こんな感じのサングラスです。結構大きめ。今年は日焼け対策万全に行きたいなと思って、今までだったら1000円とか2000円ぐらいのもので妥協してたんですけど、今年からはちょっとでもいいのを使いたいなと思って奮発してみました。これ実際度も入れれるらしいんですよ、ゾフのメガネって。でもこのサングラスを買いに行った3日後にどうしてもサングラスがいるって日があったんで、諦めて普通に買ってきたので、ちょっとまた後から聞いてレンズだけでも買えれそうだったらなんか追加料金とかで買えれる
みたいなことも見たので聞いてみようと思ってます。後々多分度割りにすると思います。日傘とか日焼け止めとかで避けてても目自体にこう光が入るとそれで脳に届いてそこからなんか脳の伝達で色が黒くなりやすいっていう情報もあるんですよ。だから目もしっかり UV カットでこうやってやらないと日焼けの元になるのでちゃんと買いました。だからこのサングラスと日傘とあとは日焼け止めこことか塗った上に UV カットのパーカー、あ、それもお気に入りなのですいません、最後にもう一個だけ紹介します。それもかぶってっていう感じでもう完全防備してます。焼きたくないもん。カラーはこんな感じで結構薄めなサングラスなのでこうやってかけててもめちゃめちゃ見やすいです。今も普通に画面とかもしっかり見えてます。その UV カットの上から羽織るパーカーがこちらです。これ白いからちょっとねちょっと伝わりづらい。上にフードとかもついてるんでこういう感じになります。で親指が出るところもあるのでこうやって親指出しててもしっかり手の甲はカバーされるよっていうデザインになってます。これはユニクロで買うって決めてはなかったんですけどこのジャンプ T シャツのコラボとかを買いに行った時にこのユニクロのやつ良さそうやなと思って買ってみました。普通のジャストサイズで買っちゃうとこの半袖とかがフリフリしてるやつとかだったらここがモコってなると思ったのでこれサイズ何やろ XL だいぶ大きいサイズを買いました。でもそのおかげで半袖とかの上からこれを着ても全然違和感なくこうゆったりと着れます。はい、というわけでめっちゃ長くなってしまったんですけど5月のお気に入り日用品はこんな感じでした。皆さんも気になるものがあればぜひ買いに行ってみてください。というわけで今回もご視聴ありがとうございました。次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。